ないと楽しくない。わかる。はい。さあ続いてもう一人目いきましょうか。コスプレで接客をしているという家具の宝島滝下信夫社長ことのぶちゃんマンの方はこちら。訳あり家具は宝の山、どういうことでしょうか。もう本当に嬉しくて、初めてこれで洗顔した時鏡見て興奮した。だってさ、なんか違うんだよね。わかるの、肌のこういうキメが。マヤさんの洗顔は優香のお茶石鹸茶のしずく。茶のしずくは農薬不使用の薩摩茶葉のみを厳選使用。弾力のあるきめ細かな泡がお肌を優しく包み込む。あら、うんこしてへんか。美肌し